シャッター音が。本作はそれぞれ個性的なキャラクターが魅力の一つですけれども、皆さんが演じるキャラクターについてご紹介いただけますでしょうか。チュジョンヒョクさん、お願いいたします。네, 주종혁이래. チャーミングですね。스미마셍. 죄송합니다. ラッキーですね。こういうね、一面見られて。チェゴですね。네. 그 구호는요. 네, 구호는 이 컨피던스맨 이 저희 팀 안에서 막내이자 가장 섹시한, 아니 섹시한은 아니고 가장 왜 이러지, 나 발랄하고 에너제틱하고 굉장히 순수한 캐릭터입니다. 그래서 항상 이 둘이 뭔가 작전을 짤 때도 혼자만 계속 이렇게 당하고, 하지만 이들을 너무나 사랑하는, 그래서 항상 함께하고 싶어하는 그런 인물입니다. 섹시는 어디서 왔죠? 제가 자꾸 머릿속으로 섹시 생각을, 난 섹시해 이렇게 생각을 해가지고, 구호는 섹시해 이렇게 혼자만 자꾸 생각. 주종혁은 섹시가 아니고요. 주종혁은 섹시는 절대 아닙니다. 役柄名を言わなければいけないところを自分の本名を言ってしまいました。大変申し訳ございません。ミョン・グホというのはこの3人組の中では一番末っ子なんですね。でセクシーというふうに言いかけてしまいましたけれども、セクシーではなくて、はつらつとしたエネルギッシュで純粋な役柄です。でこの2人がいつも作戦を練っている時に1人だけのけ者になったりとか、そういうこともあるんですけれども、この2人を愛してやまない、そんな役柄を演じております。で今ですね、セクシーという言葉は一体どうして出てきたんですかという質問がありましたけれども、僕もよく分かりません。思わず口をついて出てしまいましたということでした。さあ続いては撮影時の裏話についてもお聞きしてまいりたいと思います。まずはこちらのキーワードをご覧ください。ソンベ禁止令ということで、ソンベは日本語で先輩ということですが、こちらのキーワード思い当たる方いらっしゃいますか？あヒスさん、これどういったことでしょうか？ 이 작품을 아시는 분은 아시겠지만 이 작품에서 세 명의 케미가 가장 중요하거든요. 앙상블이 너무 중요한 작품이기 때문에 굉장히 빨리 친해지고 싶은 마음에서 일본에도 그런 문화가 있지만 한국에도 그 선배 문화가 있어서 굉장히 존칭을 하고 깍듯하게 모시는 뭐 그런 느낌이 있는데, 이번엔 우리가 그 극 중에서와 같이 존칭도 없애고 존댓말도 없애서 아주 친근하게 친구처럼 평상시도 지내자라는 뜻에서 존댓말을 하거나 존칭을 하면은 10,000원의 벌금을 내기로 했습니다. 그래서 처음에는 종혁 씨가 많이 걸려서 벌금이 이렇게 차곡차곡 쌓였는데, 나중에는 이제 뭐 아무래도 돈이 걸려 있다 보니까 정신 똑바로 차려서 반말을 했고, 뭐 욕만 안 나왔지 아주 자연스럽게 그런 대화를 이어갔던 것 같습니다. この作品をご存知の方はもう知っていると思うんですけれども、やっぱりこの3人のですねアンサンブルがとても重要な作品なんですね。日本にもあると思いますが、韓国にも先輩といった文化がありまして、先輩に対してはとても丁寧な態度を取るというのがありますね。なんですが劇中ではですね友達のような存在ですので、敬語禁止というふうにして友達のように過ごそうというのを提案しました。もう一回ですね、その尊敬語とかを使ったら1万ウォンを罰金で払ってもらうというふうにして、最初チュジョンヒョクさんがですねとても罰金をたくさん払ったんですけれども、後になってはですねやっぱお金ってすごく大きいものなので、とても気をつけるようになりましたね。それで自然な会話ができるようになりました。ジョンヒョクさん覚えてますか？ 사실 굉장히 불리합니다, 저는. 예. 実際にですね、僕は大変不利でした。 사실 그런 룰을 만들었음에도 불구하고 이걸 만약에 실제로 돈을 냈으면 저는 아마 520만 원 정도 냈을 것 같은데, 다행히 너무 좋으신 두 분께서 실제로 돈을 수령하지는 않았고요. 나중에 제가 잘 되면 맛있는 걸로 갚도록 하겠습니다.
もしこのルール通り、実際にお金を徴収されたとしたらですね、おそらく520万ウォンぐらい払っていたんではないかと思うんですけれども、お二人が大変いい方たちで、このお金を、徴収をしなかったんですね。おかげで、お金徴収されなくて済んだので、その分お二人には何かおいしいものをご馳走したいと思っています。ちょっとミニオンさんご馳走してくださるとのことですが、何が食べたいですか？ 그 컨피던스맨으로 잘 되면 갚겠습니다. このドラマが成功したらご馳走するということでいかがでしょうか。いやでも絶対成功しますもんね。 성공하신다면 네. 아 근데 못 얻어먹을 것 같아요. 사실은 잘 돼도 제가 얻어먹어야 됩니다. 네. 実際にはですね、もし成功したとしても僕がご馳走してもらわなくてはいけませんよね。そうですね、本当に実際成功したとしても到底やっぱりご馳走してくださいとは言えないなと思います。ヒスンさんご馳走してくれとは言えないって言ってますけどどうですか？ 좋은 작품에 좋은 개런티로 빨리 성공하시길 바라겠습니다. いい作品によっていいギャラをもらってですね、ぜひ成功していただきたいです。でもね、こう皆さんよかったら日本でもね美味しい日本食を食べて帰っていただきたいななんても思ってます。